皆さんこんにちは。10月14日、12時を回りました。今日もですね、生放送で、台東区鳥越神社の向かいのスタジオの方でお送りさせていただいております。私 JSBA の高松でございます。よろしくお願いします。なんか最近の話題というのはこの1ヶ月間いろいろあったんですけれども、特に最近ですね、私気になっているのがこの円安ってやつですか。もうかなり円安が進んでて、今朝も、147円台後半までいったということでね、30何年ぶりの水準という、これ特にね、商社、輸入の方々なんか非常に大変ですしね、経営者の方々もね、日本は買い負けて物が入らないということでね、皆さん大変ですよね。で、一般の消費者の方の生活がそもそも非常に、ねえ、物価高で、物買えない、ね、高いということで、さらに日本はですね、これから、いわゆるビジネスのこう変革っていうんですかね、生産性の向上したりとか、しなきゃいけないんだなとね、また今日改めて思った次第ですけども、そんなわけで、前回ですね、1ヶ月前は、マイモン寿司さん、お寿司のお話でした。金沢のお寿司についてね、たくさん、お話しいただきまして、あの後ね、行っちゃったよっていうね、方々もいらっしゃってましたけども、今日はまた、ガラッと変わりまして、古い木、古木ですね、古い木というか古木を扱った、さまざまなビジネスにチャレンジしている株式会社山水社代表取締役の山上弘明さんにお越しいただきました。どうようこそいらっしゃいませ。ありがとうございます。山上でございます。よろしくお願いします。そしてお隣は、毎回出演させていただいております JSBA 副理事を務めております前山でございます。今日もよろしくお願いします。お願いします。今日はですね、この古木というものについてですね、山上社長にたっぷりとお話を伺いたいと思ってるんですけども、まずそうですね、その前に、やらなきゃいけないとお叱りを受けました。すいません、いつも忘れます。コロナ対策についてということで、換気消毒等々しっかりやっております。マスク外させていただいております。そして番組応援の会ですね、ぜひご入会ください。鳥越あずり FM です。そしてもう一つ、番組への、ご質問、ご意見等ございましたら、こちらのツイッターですね、こちらまでお願いいたします。こっちも出てますね。お願いいたします。はい、ということで大変失礼しました。では早速なんですけども、株式会社山水社についてですね、少しご紹介をいただきたいと思います。画面の方すいません、お願いいたします。はい、こちら会社内になりますけども、社長ちょっと簡単に、はい、とても本当に、零細企業なんですけど、いやいやいや、とんでもない。恐縮でございまして、ただ歴史はですね、あると。私は3代目になりましてですね、祖父が建具屋やってまして、で、父がですね、工務店、施工の方をやってまして、で、私の代でですね、設計とか、その他、ファイナンスの方とか、企画的なところだったりっていうところまでちょっと広げてきているということで、何の会社かというとですね、建築会社です。よろしくお願いします。今ちょっとね、こちら出ますけども、この山水社、これ漢字でちょっと最初の方読めない方もいらっしゃったりするかと思うんですけども、これどういう意味なんでしょうか？もともとはですね、私、名前が山水社に変わったのが1989年ぐらいでして、私が高校時代でした。それまではですね、山上木工所って言ってて、その建具屋さんで、まず祖父が建具職人だったものですから、建具を作っている山上木工所がありまして、それを父がですね、法人化してということで、今54期という形で、今創素晴業らで見しい。ても84、84年ですかね。ですよね。1930年、30年の30方、年ですね。2020年ですからね。はい、そんな感じで。で、由来ですけれども、で、山上の山じゃないかとかですね、長野には山が多いっていうところの山とですね、
推移というのはですね、今の私の父親のその仕事に対する取り組みがこう純粋だったりですね、こう、なんて言いましょうか、その推移という響きをですね、がいいんじゃないかということで、いろんなそういう方にアドバイスいただきまして、推移だったんですけども、やはりこう緑を大切にしようというところでの推移の感じになりましたと。で、普通会社の社にするところなんですけれども、やはりですね、そのなんか会社の社だと、まあもちろんその利益追求というかですね、まあそういうこう、まあそれが当然の使命なわけですけれども、まあそれももちろん大切なんですが、まあ一つ屋根の下ですね、こう社のところでですね、の下でですね、発注者の方だったり、それをまあ施工業者になりますんで、束ねてるわけですね、いろんな業者の方が。まあ一つその屋根の下でいろんなプロフェッショナルが集いですね、まあお客様ともこう話し合いながら、まあいいものを作っていくと、まあそういうですね、まあチームというか、こう集合体でありたいという思いからですね、会社の社を使わずですね、後者の社を使ったということで、山水社でいや、す。素敵ですね。はい、ありがとうございます。ありまあ、ちょっがとうとございせっかくですから、言うとですね、なかなか変換では出てきませんね。ます。はい、ちょっと IT ネタをちょっと、私はもう一発で出ます。出ます。登録してるからですさよでね。出ますよ。ですよね。登録してるからですよね。で、Google 変換知ってます？あ、はい、わかります。出てきます。おお、4さ番す目かが5です番目でね。出てきます。私おお。がもう Google に広告払ってるかは分かりませんけ広ど、告払っそのて。せいかちょっと山水社も小さい会社ですけども、山水社で出てくるようになっております。私も裏側で頑張ってロありボッがとうトご使いながら。ざいます。そうです。協会には頑張ってもらっておりますこう打ね。ち込むとね、意味がまたね、こうやっていいですね。そうですね。で、あと、本社の方が長野県ですね。そう長野です市のね。方ということで。なんですね、私も長野生まれでして、長野市ということで、北の方にありまして、で、まあ、ちょっと、まあ、3拠点でが営業してるんですけれども、まあ、長野ではですね、もう一つ大町市という白馬の隣のエリアですね、に、大きなですね、まあ、倉庫がありまして、今のおっしゃったその古い木をですね、まあ、古木と、まあ、今日は古木はもう絶対覚えてほしいんですけれども、古木を置いている倉庫がありまして、そこでも加工もしているんですけれども、長野に2拠点と、まあ、東京では渋谷の方に1拠点ということで、営業してます。ありがとうございます。長野とね、渋谷、まあ、東京の方でもかなりお仕事を、ね、やってらっしゃるということで、事務所も大変素敵な事務所に、ね、私もお邪魔したことがあるんですけども、皆さん頑張ってらっしゃるわけですけども、じゃあ実際、まあ、どんな、ね、ものを作っていらっしゃるのかっていう、その事例みたいなものを見せていただきましょうかね。はい、ちょっと同じホームページにですね、まあ、そのディスカバリーっていうですね、また新しいサイトを作ってまして、まあ、その、まあ、件数はかなりやってましてですね、大体月5店舗ぐらいなんかお店を作ってます。まあ、さっきまあその建築会社ですという話がありましたけれども、住宅は作っていないとは言えないんですけれども、そんなに多くはなくですね、まあ、基本はですね、店舗、まあ、特にですね、まあ、飲食店は多いです。まあ、最近ではまあ旅館だったりですね、そうですね、車販売するところだったり、物販店だったり、オフィスだったりとあるんですけれども、まあ、古い木を活用したい方っていうのは、まあ、やはりこう、まあ、和むというところもありまして、そういったところでこう一杯、ね、飲みたいなというところで飲食店が多くなったのかなというふうに思っております。まあ、こちらのサイトなんですけれども、リロードしていただくとですね、順番が変わったりですね、まあ、ピンタレスト風になっておりまして、まあ、いろいろとこう、面白いですね。例えばビフォーアフターのところをちょっと押してみたら面白いかもしれないですね、上のメニューのね、ビフォーアフター。やはりですね、全くその物件では様変わりしますんで、そのビフォーアフターっていうのは結構見てると面白いので、その今なんかお店やりたいなとかっていう人はまず物件探さなければいけないと思うんですけれども、まあその最初の物件はそこまで何て言いましょうか、綺麗じゃなくてもいいっていうか、
それに対してですね、工事をすることで、全く蘇ってきますので、まあ、そんなもんなのかなっていうのも、ぜひこういったところで知ってもらえたらなと思って、ビフォーアフターを入れました。ぜひ見てください。ありがとうございます。夢がありますね。だいぶやっぱりね、変わりますもんね。そうですね。で、この木ですよね。今この写真ですとか、このカウンターのところですとか、まあ、椅子なんかもそうですかね。このね、あと後ろにも少し施されてますけど、これがいわゆる古木そうですといね。うことなんですよね。ちょっと私も手前味噌で恐縮なんですけども、いつものお決まりの缶切りというですね、お店がございまして、ちょっと検索キーワードにですね、上野とか入れていただけますかね。このサイト非常によくできてまして、場所ですとか、まあ、いろんなものでキーワードでパッとこう出てきてます。缶出て切きりっまていうです。すね、実はこの缶切りもですね、山上社長にお世話になりましてですありね、がとうございます。オープンしたという経緯がございます。すみません、ここでまたちょっと見せて、ちょっと、スクロールしていただいて。で、この缶蹴りの中もですね、社長にいろいろお力添えいただきまして、素敵なこう柱ですね、古木がどんどんとこう入っています。分かる方はすぐ分かって、あれこれ何の木ですかとか、どこにあった木ですか、こうすごい大きいですね、必ず触りますよね、やっぱりね、触ってこう見てね、やっていかれるんですけど、まあ、かなりうちのこうシンボルにやっぱりなっているものですよね。ありが存とうござい在ます。感がありますよね。ぬくもりもあって。なんかそういうこうお店の方とそのお客様が、まあ、自然と会話ができるものがあるっていうのがいいですね。そうですそうするね。とシーンとしなくていいですね。そうするとね、何かでまた接点があってまた来るということにつながるんじゃないかなと思ってます。なんか勝手ながらそのお互い和の心があるんじゃないかな感がこうあってでそうすですね、ね。ゆっくりお話ができたりしますよね。で、その古木についてなんですけども、古い木ですよね。古い木っていうと、古いまあ、木。たくさんあると思うんですが、その古木とその古い木、まあ、古材みたいな違いっていうんですかね、そこちょっと教えていただけますか。そうなんですよね。ですね、まあ、業界の人っていうんですかね、建築業界の人とかではその古い木のことをですね、なんて言ってるかというと古材って言ってるんですね。古材。古い材とかに古材と言って通じるんですね。古材って言ってる人はなかなかの通な方ですね。ほう。通な方。じゃあ古い材と書いて木を思い浮かべられますかって言ったら、だって布でもいいんじゃないですかそう、と、古い材材料料で。ですからね、そうです鉄ね。でもいいんじゃないですかとかですね。そうなってくると、その古材と書いて木というイメージがしにくいということで、これはちょっとどうなのかなとまず疑問に持ちました。なんか若い頃。今日も早いじゃないですか。それでですね、遡ること、私が高校時代ですね、1980年代後半みたいな時にですね、山水社は、まあ、名前も山川木工所から山水社が変わった時分ですけれども、全国でですね、ジーンズとかそういうこう売っているお店を結構何十店舗も手掛けさせてもらってたんですね。でその時に古い木をですね、海外から買ってたんですよ。買ってで、たんで買っすてね。た、それ高かったんですよ。で、それは古材を高く輸入して施工してたんです。で、そのお店のそういう古い木の施工っていうところでいくと、もう本当にもう山水社は昔からってことになるんですけど、まあそこが最初の古材の接点で、で、まあ、古材なんてこんな高いのかなっていうところから、まあその新規事業でも買取販売っていうふうになっていくんですけれども、まあ、古材っていうとなんかこう廃材みたいな、捨てられてるものみたいな、なんかちょっとこうワードにこう寂しさがあるというか、もう少しちょっとこう愛をこう入れたいなと。愛を入れたい。いいいでやす入れないかなかったんですね。ね。それで、古木ってどうかなと思ってます。でそれはですね、どういう着想だったかっていうと、その日本経済新聞かなんかがなんか記事書いてくれたことがあったんですね。そしたら古材じゃなかったんですよ。
あ、そうだったやっんですぱか。り分かりにくいから、部材ってなんだよ。その時どう書かれたかっていうと、古木材って書かれてるんああ、なるほど。です。で、木を取って古材みたいなとこなんですけど、古木材、なるほどな、古木だな、みたいな。それがヒントなんじゃあですいね。らないね、材いらないじゃいぐららいでいいんない。じゃないの？で、調べたら、広辞苑には載ってるんですよ。古木と。道古木木のです載ってか。る、実は載ってるんですよ。ぜひ調べて、ネットで検索してもらっても出てきますけど、そうするとですね、なんかこう、昔から、例えば1000年、例えば屋久杉とか、100年、200年、300年、こう古い、生えてる木のことを古木って言ってるんですね。そういうことなんでそうすなんですか。よ。ああ、じゃ、生きてるっていう生きてる木状が、態が。広辞苑定義の古木で、で、そこで古い、要するに伐採した後の世界、もうこれも古木でいいんじゃないかということで、こう商標をですね、取れないよって、先生も言ってたんですけど、お願いしますって言って取ってもらっとって、申請したら取れたって。取れた。ありがとうございます。あ、じゃ、古木はもう山水社さんだけが、っていうわけそういうことではないんでではすなけい。どね、ぜひ古材じゃなくてですね、古木を広めていきたいんですよね。で、それどういうことかっていうと、なんか廃材で捨てられたのを安く買って高く売るではなくて、じゃあここが本題なんですけど、なぜ古木なのかという、じゃあ古材と何が違うのか、物理的には同じですよね。じゃあ200年経ったものです、100年経ったものではな気くですからて、ね。はい。じゃあこの古い木がどこにあったのかということです。で、要するに、ただ単に捨てられてるものだと、やはり何も感動を生みませんが、要するにそれこそ愛という言葉を言いましたけども、なんとかこの古民家の、この古民家このまま解体しちゃうのは惜しいから、なんとかしてくれないかっていう中で、こう大切にされた古民家の中の一部の木ですよっていうふうに分かった、いわゆるトレーサビリティがある、これがですね、古木の、それがないと古木にならない、大切にされていないものはもう古木になりません。もう置いてあったら愛なんはです。入ってない。入ってない。もう例えば朽ちちゃってて、そこにはもう愛がないので、それはもう古材古っていう材。ような、私のこう、なのでですね、古材は安くって言ったらあれですけど、古木はそういう、持ち主の方にも還元していきたいので、という意味で、古材と古木と、そういなるうほど。金額のレンジも分けてですね、できれば古木を使って、こうつながっていこうということですね。どういうことかっていうと、この間ですね、NHK のクールジャパンっていうところでも紹介されたんですけど、飲食店があって、で、提供した方、赤坂の飲食店でしたけども、提供したご家族の方の古木使ったってことで、やっぱりそこでもつながってたわけですね。けど、どうせだったら、例えばそれは長野にね、あのおっしゃあのいらっしゃあの住んでいる方で、じゃあ東京ちょっと遊びに行こうと。したら、ちょっと行きたくないですか？行きたいですよね。ね、自分のね、うちであったとかそうね。そうそう。いや、もう見てみたいですよね。みいまたいす。なことができたら、集客にもなりますし、つながって嬉しいというところにもなるので、なんか古材、ただ廃材で捨てられたのには、そういったことはつながら切れちゃってますからね。そうじゃなくて、どんどんつなげていこうと。先ほどの、そういう、みんな触るとかっていう時に、そういう話ができたりしたら、またなんかこう、テンション上がっていくのかなみたいなところで、古木でした。長かったです。そうですね。ちょっともう一度実績のサイトちょっと軽く見せていただきたいんですけど、うちの缶ケリーもですね、導入いただいた時に、その木は大体何百年前の何県にあった古民家のものですって、ちゃんと説明も全部受けまして、それぞれに違うんですよね。そうですね。で、この導入事例、いろんなこの飲食店さん、今都内だと何店舗ぐらいやられたんですか？都内っていうか、大体500 500。は超えて、少しずつまた増やしてるっていうところですね。500あって、そこの中のこの古木ですよね、これが全て入っていて、これはどっかの古民家で活躍していた、実際に人と住んで大切にされてきた愛のある木がここに入ってそうるいうと、ことですね。そういうことですね。これは価値ありますよね。と思ってます。ただの木じゃなくて、もう可愛らしく感じますよね。で、私ちょっとびっくりしたのが、
私も飲食店ちょっとやってますけども、飲食店さんって残念ながら経営が非常に難しくて、割と経営難になるケースが多くてですね、まあ、3年で大体70%ぐらいが休業してしまうという、まあ、データがずっと、まあ、帝国データバンクとかね、いろんなとこ出てるんですけども、サンスさんの物件に関してリサーチされたそうで、大体飲食店で、まあ、400、500店舗あって、ですごい数字が出てきたと伺ったんですけども。これはもう本当にお店の方のね、営業力なのですが、まあそうですね、先日調べた時にはですね、80%ぐらいな形でしたかね。それ、80%。十何年間でしたよね、確か。10年間で、まあ、10年前も、まあ、1年前も比べる全部混トーぜタルでて、の話になるそれんでもで。80%が、まあ、営業されていらっしゃるということで、やっぱり繁盛しやすいんですよね。まあ、おそらくこうパッと見のこの、ね、絵だけでも、まあ、こう落ち着くな、また行きたいなっていうのもありますし、このぬくもり感がやっぱりすごいですよね、古木っていうのはね、普通のこう、まあ、白い木材っていうよりもね。まあ、これがやっぱり非常にお客様、またね、経営されていらっしゃる方にとっても非常にこう人がね、集まって輪ができる空間になってるんでしょうね。なんかこう大切にする心みたいなものもね、こう木によってこうつながって残っていってそうですね。今、古木ちょっとこう熱くね、語らせていただいたんですけども、実際ですね、皆さん、古木、そんなに古木目当てには来てはいないんですよね、実は。この雰囲気がいいそうなっでてすいうところで来ね、てる、そうそでれすよは古ね。木だよっていうことなんですけども、まあ、なんかその、まあ、考えてみればですね、大体、山水社にあるその古木は、地区でいくと150年から200年ぐらいのものが多いんですね。なので、まあ、それだけ年数経ってもそこにあるっていうのはなかなか貴重ですよね、そ古うで木すがよね。ね。だからその今ね、台風があったりね、いろんな自然災害がある中でですね、ちゃんと残っていると。けど壊さざるを得なくなったけども、違う場所でですね、違う人にこう使っていただくというですね、この新しいこう、まあ、バトンというかですね、まあ、その場合がなんかこううまくその集客とも連動してこううまくいくっていう、そういうシンボルというかになっていってほしいと思ってます。まあ、こんなね、ちょっと素敵なオフィスと空間を作ってみたいなとありましたらね、ぜひ、サンスーさんにですね、お問い合わせいただければと思うんでぜすけひぜどひよろも。しくお願いします。で、まあ、いらっしゃるビジネスとしては、そのまず、古民家の解体から入るわけですね。解体して、まあ、引き取って、でそれを保管して、で加工して、でそれを設計施工に守っていって、使われているということなんですけども、やっぱりこの技術ですよね。古木を使う技術っていうのも非常に高いのかなと思うんですが、この辺りはどうやってそのノウハウを作られたりされたんですかね。そうですね、まあ、そのここはもうベースとして、まあ、私がその3代目になる時にですけれども、その職人がまあおりましたものですから、まあ、じゃあ何て言いましょうか、こう大工がいて、しっかりその大工の、本来のやるべきことといいますか、まあ、何て言うんでしょうか、のみを使って、まあ、補助を加工してという、そういうことが実際今なかなかできないですよね。もう住宅もプレカットでこう加工されてきちゃってるので、みんな同じ形になってだからそて。の手作業の部分がほとんどなくて住宅が建てられる時代になっているんですけれども、古木の加工にはですね、そういった手仕事がですね、できるということで、まあ、ベースとしてそういったものが職人でいたというところが、まあ、大きいところと、まあ、昨今ではですね、まあ、その本当に、まあ、なんて言いましょうか、私がですね、まあ、ひろちゃんと呼ばれて可愛がってくれてたわけですね、私がこう、小さい頃から。まあ、そういう方がですね、やっぱ亡くなったりとかですね、引退という、まあ、ことになっていくわけです。70代80代というふうになっていきまして、まあ、そこはちょっと悲しいわけですけれども、なので、なんですが、まあ、ちょっと若くてですね、
まあ、最近では例えば女性の20代の大工も入ってますし、若い方もまだどんどんこう応募してくれておりましてですね、まあ、そういう中で今ちょうどこう継承もしながらというところで、そういう意味でのこう、まあ、循環というとあれですけれども、継承がですね、職員のところでも少しずつできつつあるのかなということで、古木を加工できる人っていうのもしっかりと育っていける環境を作んなきゃなと思ってます。まあ、さりげなく今採用アピールですかね。あれ？そうですね。ぜひ気が興つ味いのたあみるたいに方、ありチャがとレンうごジしたい方は、これもそうですよね。いいですか？これ話しちゃっていいんですか？ぜひ実はぜそうひ。だったんですよ。なんで分かっちゃったのかなと思って、ちょっと私も一瞬考えちゃったけど、すいですね、現場監督および大工さんですね、こういった古い木をですね、携わりたいっていう人はですね、本当に募集してます。特に若い方の方がですね、面白く感じるのかもしれません。特にですね、例えば熱海の旅館、今控えてるのはですね、でちょっとまだホテル名言えませんけれども、有名なですね、ホテルの1階の部分で、また古民家の移築的なものがもうまた複数控えてたりとかですね、ありがたいことにですね、古民家こう移築だったり古木を活用したご依頼が多く来てますので、もうぜひぜひ興味ある方はお願いします。ありがとうございます。ぜひお願いしね、ます。ちょうど先週末に広告出したところなんですよ。ありがとうございます。ありがとうございます。で、まあ、そんな、三品、いろんなものを作られてらっしゃるということで、今日ね、ちょっといくつかお持ちいただいたんですけども、ちょっと、フォトフレーム。ご紹介いただいいけでるすとか、思これいも簡単に紹介して。まあ、こちらはですね、初めまず、真山さんの、そうです。そのこっち、プレート、プレートの方からいきましょこうのか。プレート、マルチプレートって言って、輪切りなんで、これをこう配っていたんですね。そしたらですね、ありがたいことに、これを使ってフォトフレームでいいんですかね、正式名称。これがね、フォトフレームでいいですかね。フォトフレームを作っていただけないかってオーダーをいただきまして、結構な数でまとまって。で、来ましたもんで、それで作ったのがこちらです。ここにアクリル板がありまして、ここに写真を入れます。こうした方がですね、写真を入れまして、でこれマルチプレートだったところに対して、こう斜めにできるように、ここに穴があって、これをここに、これをっていうか、こう松の木ですけれども、これを差し込んでこう斜めにできるということです。この溝のところがまたいいですね。そうなんですよね。これは造形作家といいますか、ただ単純、美術というか、アートの方にこれを作るのをお願いしていて、古木も、じゃあここがいいのかここがいいのかってありますよね。これが全て違うんですよ。違いますね。これで本当に制作している中でのエピソードとしては、ここにですね、その所属団体の、ここでレーザー刻印をするんですね。いかにここひび入ってたりとかあるんですよ。だからこれ上のパターン、下のパターンだったりとか、向きがいろね、いろあってですね、個性が全部必違いますよずね。ひび割れてますんでね。だからこれはね、ほんと規格品じゃないんで、だからこれ例えば、30、40ってこう作ったわけですけど、全部違いますからね。だから好きなのを選ぶってこともできます。それも放送しちゃいましたけれども、自分に来たのはどういうものかっていう、そういうこうオリジナル一つの楽しみっていうのができると思います。で、こういうフォトフレームと、これです。おお、素晴らしい。ありがとうございま出てきす。ますね。いいね、1しかついてない。お自願い分しだまけ。す。ということで、この古木、すべてね、形から何から違うと、それも違うということで、その飲食店に入れると、本当、唯一無二のね、オリジナルの店舗ができるというのは、非常に素晴らしいなと、思ってるわけですけども、そんな三水さんも、長野県で知らない人はいないぐらい有名でして、メディアにもですね、かなすりごいです。出られてます。誰も知らない。ちょっとメディアの紹介ということでお出しいただきたいんですけど、今日もラジオですよ、ネットラジオですよって言っても、もうテレビ、ラジオたくさん出られてるんで、もう出てない。余裕、もうそう余です。裕でも、ああ、そうなんだ、けないの。違う違う。顔出なくていいなと思ってですね、あったんです。こんな本道当具ね、がありたくます。さん出てらっすしゃいますごよいですね。ね。ご多忙ですね。いえいえ、本当ありがたいです、本当に。
そうそう。で、この中で、たくさんですけど、そのリサイクルのところで、特集されたテレビのサイトがあるんです。ちょっとそちらも、見させてもらいますね。まあ恥ずかしいですね、これは。がっちりマンデー、はい。はい、さんの方に、リサイクルウォーズというね、特集ですかね。その時に出た、もうちょっとこう、ちょっと早めでいいですかね。このリサイクル、で、こう、小僕でもう、がっちりとなんか儲けてる感じはしますけど、まあ、価値が非常に高いってことなんですよ全然ね。そんなことは思ってない。かっちりぐらいですから、がっちそうそり、う、がっかっちちりじゃりないぐですか。らい。あ、予想してもらったんですけどはい。ですね。もうちょっとこうスピードを速めてもらっていいですかね。スクロールをぐーっと。はい。まあ、実際に番組ね、見た方もいらっしゃるかと思うんですよね。こちらが長野市の方の本社ですね。はい。私もお邪魔しました。ありがとうございます。はい。で、そのままちょっと行っていただいて、家をリサイクルしていますよということで、まあ、リーマンの時にね、結構大変だったというところがあるんですが、そこからグワーンとこう伸ばしていくわけです。素晴らしいですね。もう今もう天井ぐらい行くぐらい行ってますけどね。あ、これ作り手がが、倉庫ですね。これ全て小僕ですよそうですね。ね。ここもお邪魔しましたけども、圧巻でしたね。ドワーンと木がいっぱい。もう昨びっ日くりしは、ました。そうですね、昨日も結構、7、8名の方いらっしゃってましたけど。まあ、そんな木をですね、こう保管して、で、保存で加工して、で、施工に持ってったり商品にしたりされてるということで、おそらくこの解体から施工から全て、特に小僕でやっていらっしゃる、ワンストップでやってるっていうのはもう日本で山水産だけですよね。だと思います。ということで、まあ、様々なね、こういったテレビなんかにも、出られて大活躍しているわけなんですが、まだまだ話聞きたいんですけど、ちょっとここでですね、クイズコーナーに、いきなりですね。いきなりなんですいません。だいぶ時間がちょっと押していきました。押してますか。はい、クイズコーナー行きたいと思います。じゃあ、すいません、クイズの資料お願いいたします。はい、じゃあ問題を山上社長から。道端に落ちている木は廃材、古材と言いますが、愛情を持って大切に受け継がれた木は何というのでしょうか。1番1番 古木、2番ウドの大木、3番 陶片木。陶片木 これは難しいですね。 難しいです はか。い。まあ、だいぶ先ほどキーワードも出てましたけども、もう、ははい、い。もうそれしか言わなかった。前回、マイモンジさんの時の問題がちょっと難しいというですね、お客様が、いらっしゃいましたので、今日もっと難しくしてみましたね。かなりの引っ掛けかもしれませんけど、正解者の方には、はい、よろしくお願いします。こちらの古木マルチプレートがプレゼントの商品になっております。そうですね、こちら。このネームプレートネーね、プレ、これも非常に人気あります。いつも社長ここにね、そしうてですましてね、ね。すごい素敵です社員よ皆ね。さんもやってますよね。こちらあ、好のきな木を選ぶっていうふうにしてるんですよ。これはそう欅なんでなんですすけど、松とヒノキがあって、それで好きなのを選ぶと。すごく風合いが良いので、そしてこの年輪のね、層がとってもマル美しいチ、んですよそうでね。すね、マルチプレートって言ってますけど、まあ、鍋敷きですね。まあ、本当にうちでも使ってます。でも昔鍋敷き木でしたよね。みんなうちそもうです木ね。で保管鍋敷きしはてま木す。ですよ。木ですよで、ね。何なんですか、今。なんか布っぽいのとかあるじゃないですか。ああ、なるほど。陶器もね、ありますね。でぜもひ、鍋クイズ敷き。の資料にある植木、ちょっとこうね、パッと置いてあるの可愛いですね。そう、素敵ですよね、やっぱり。で、こちらの正解者の方の中から先着10名様ということで、JSBA の本部、もしくは、山水産渋谷の方ですね。長野でも構いません。また関係に こちらで お引き取りになりますんで、ご了承ください。我々の、知ってる LINE ですとか、あとこちらですね、Twitter の方、こちらまで正解の方、ぜひお寄せください。よろしくお願いいたします。はい、ということで、ここまでね、まず古木について、また山水産もやってらっしゃることをね、いろいろ伺ってまいりましたけども、非常に奥深いビジネスをされていて、それをこう発展させてるなっていうのがね、こう非常に分かりやすかった時間だったと思いますけどあ、本当でね。すか。ありがとうございます。まだ
紹介されきれてないです。あ、はい。まだまだ。また後ほあ、どそうですか。あります。で、ここからですね、ちょっと申し訳ないですが、JSBA 協は会の、い。宣伝が5分ほど入りますので、少し、我々の休憩になります。はい。こちらの番組はですね、中小企業を支援する、一般社団法人、日本中小企業スマートビジネス推進協会がお送りしております。一般社団法人日本中小企業スマートビジネス推進協会についてご説明します。まず最初に概要です。当協会は2021年4月20日に代表理事の高松を中心に約30の企業や団体個人が集まり設立されました。事務所は国会や国立劇場が近い千代田区平川町にございます。協会の特徴です。当協会通称 JSBA には3つの特徴があります。1つ目は非営利で公益性の高い法人という点です。非営利ですので当協会は事業を行い協会や役員が収益を得ることはありません。また公益性の高い団体として運営に関するあらゆる情報公開を積極的に行っています。2つ目は会員の企業団体の皆様にスマートなビジネスを推進している点です。このスマートビジネスというキーワードは聞き慣れない単語かもしれませんが、欧米では中小企業こそ大企業よりも小回りを利かせて新しい事業にチャレンジしたり、異業種と組んで新しいサービスを生み出すなどして大企業よりも利益率の高い事業ができるメリットがあると捉えています。 JSBA ではこれまでの経営に新しいアイデアとデジタル化で大企業に負けない生産性を実現するお手伝いをしています。3つ目は専門家による無料のサポートセンターをご提供している点です。日々の経営でお悩みの法務、経理、人事、事業承継はもちろんのこと、パソコンやシステム、デジタル化全般に関するご質問に経験豊富な専門家がお答えいたします。活動内容です。 JSBA の主な活動内容は次の4つです。1つ目は中小企業の経営やデジタル化に関する研究活動。2つ目は中小企業の生産性向上のための情報公開。3つ目は先ほどの特徴でもご紹介した経営や事業承継、デジタル化のサポート。4つ目は勉強会、講習会、交流会の運営です。 JSBA ではこれらの活動を通じて中小企業の経営を支援しています。研究会です。ここで JSBA の中心的な活動となる研究会をご紹介いたします。スマートビジネスデジタルトランスフォーメーション研究会、通称 SMBDX 研究会です。最近 DX という言葉を耳にする機会も多いと思いますが、中小企業の DX は大企業と異なり様々な課題があります。 JSBA では中小企業の現実的な経営を研究し、 DX の必要性や実現性、また収益に直結する具体的な方策を導き出します。実際に中小企業を経営されている役員の方や社員の方にもご参加いただき、現場の率直なご意見や課題を聞くことによって、多くの中小企業が取り組める実践的な研究成果を公開してまいります。お試しの傍聴だけでも研究会に参加できますので、お気軽にお声掛けください。
最後にご入会のご案内になります。現在 JSBA では入会金・年会費無料の一般会員を広く募集しています。一般会員にご登録いただくと IT コールセンターサポート、ホームなどの各種経営相談、 IT 勉強会、講習会への参加、研究資料の共有、懇親会の参加、取引先のご紹介などの特典がございます。中小企業の役員・社員様であれば一部審査の上どなたでも入会可能となっていますので、ぜひご入会ください。最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。はい、それでは再開したいと思います。クイズの方どうでしょうか。もうじゃんじゃんですね、応募が来てると思いきやあんまり来てないですね。ちょっと寂しいですけど、まあ置いといてですね、三水さんの流れを見てきましたけども、いろんなビジネスされてる中で私非常に特徴的だなと思ったのは、これまでその、古木だ、藍だ、職人だってね、技術だって話をしてきましたが、社長結構 IT 戦略すごいですよね。いろんなところにデジタル化活用されてらっしゃる、まあ、先ほどのウェブサイトもね、もうなかなかないサイトだと思いますけども、他にどんなところでデジタル化使われてますか。何かありますか。例えば皆さんこう、それでビデオ会議もそうですし、はい、常にあれですね、会議やると長野の拠点と皆さんとこう見えるようになってますよ、ライブで。そうですね、じゃあそこの、アピールってことではないんですけども、コロナになって、Zoom とか、それでこう打ち合わせが一般的になったんですけども、それの1年前にですね、導入してまして、なかなか理解されなかったですよね。もうビジョンもなすごい大きいのね。そうそう、なってね、ホワイトボードいっぱい、ね、はい、ボードでこうやると向こうにもね、ちゃんと中小企業界で初めてってことで、シスコのシステム入れてるんですけども、はい、気合い入ってました ね。で、それでなぜそうしたかって、1年前にそのシステムをね、結構高かったんですけど、だからっていうと、やっぱコミュニケーションがの密度と、その完成物、建築物の、建築物のクオリティだったり発注者の満足度ってやっぱ比例するんじゃないかなと。だからですね、っていうのもあるし、お客様とのコミュニケーションもよりそういうツールを使って円滑にしていけたらいいのか、何なのかっていうのと、関係者ですね、結局建築っていうのは、なんて言いますか、聞いた人、やる人違います。じゃあそのやる人っていうか、頼んだ業者の人、実際その人やりません、もしかしたらまた誰かに、でまた実際行く人は違うみたいな、もう本当にこう先になるわけですよね。だからそれはちょっと、そこをですね、こうコミュニケーション円滑にするためにも、まず社内のね、もう3拠点あって、その辺をこうしっかりと、こうやっぱり顔が見えると違うと思うんですけど、なので、毎朝朝礼もやってるんですが、3拠点つなげて、はい、っていうのをその1年前からビデオでやってます。本当ライブカメラでね、こうずっと映ってるんで、非常に、ね、話しやすいっていうかね、どうもおはようみたいな、ね、感じで、窓みたいなイメージですね。そうですよね。でもその本社の方をお邪魔した時に、すごい大きいこうスクリーンとか、ね、IT の機器もこうちょっとありましたけども、あの輪の中で意外とこうデジタルとこの古木で意外に調和するもんですね。そんなにあの違和感なくですね、ピタッとこうはまってる感じがして、非常にいい雰囲気だなと思ったんですけどね。ある意味だから、ご飯のようでもあり、カレーのようでもあるかもしれません。出ました、その心は何でもある。はい、ということでですね、何か忘れちゃったんですよ。それに今反応した人は、東京駅の新幹線の改札近くにある慈一郎さん、バームクーヘアさんにぜひ行ってください。そこはステンレスと古木の組み合わせがなっております。気になりますね。素晴らしいハイブリッドな空間ができているということで、時間もあれなんですが、今後、さらに、ね、いろんなビジネスにこうチャレンジしていく、ビジネスをトランスフォーメーションさせていく、IT も使いながらですけども、
それで新しいね、試みをされているということで、ちょっと資料ありますかね。新しい空間づくりということで、ちょっとこちら読み方も含めてご説明いただけますフィーか。トスペースって言いまして、まあ、フィーチャリングですね。音楽の時になんかフィートっていあ、うのを使い見またす。ことあると思います。そういうまさにですね、こう共感でですね、呼ぶような施設を作れないかということで、まあ、こちらイベントスペースなんですけども、フィートスペースというのを長野、あとまたシェアオフィスということで合間ということで3拠点長野で運営するということを始めまして、よりお客様とのですね、接点が持てる場所を持ちたいと。建築ってその依頼されて作る、それって何て言いますか、受け身ですよね。そうじゃなくてもうちょっとこう前に出ていこうと。例えばじゃあ古木使った空間いいですよねっていうのを、こうじゃあ何て言いましょうか、普通の人だったらじゃあ作ってみましょうって言って、じゃあそれが100円1000円じゃないわけじゃないですか。ちょっと全然単位が変わってくる中で気軽に作れない。だけれどもこの空間に来ればですね、そういったものを体感できるという、まあ、モデルショールーム的な要素もあり、なおかつそこで気持ちよくですね、働いたりイベントだったりですね、セミナーだったりしていただくみたいなことをして、古木のですね、まあ、体験で、こう普及をですね するきっかけになればなということで、まあ、倉庫60年70年たった昔の倉庫をうまく活用した事例だったり、古民家を活用したっていうところで、まあ、背中を見せると言いますかですね、全然壊さなくていいよと、うまく活用できるよということをですね、見せていきたいなということで、まずは自社で運営してみようということでチャレンジしております。来週の土曜日オープンということで、長野の方は今急ピッチで進めております。もう本当でも、IT などで行くと 3D サイネージも出ちゃいますからね。おお、素晴らあとしい。194インチディスプレイとこれがすごいんです Wi-Fi6 よ。の環境と、もう盛最りだくさん新で。で。本当でも善光寺の、はい、ね、すぐあ近のくで。門のね、バーンとこうあってですね、はい。そこにその古木と最新のデジタルがデジガッタルと融融合合してるっていうですね、させてますね。すごいスペース。で、若者とかもね、学生さんも含めてね、たくさん来ていただけると思いますよね。ぜひ体感していただきたいですね。ただね、そっちでね、一緒にこう会議やったりとかね、コラボレーションで勉強会やったりとか。Wi-Fi6 ですかね。すごい。6の J です。ということで、さまざまね、ビジネスにこうチャレンジしていただいてる、山上社長なんですけども、最後になりますけれども、今後の展望、またご視聴者の皆様にですね、ちょっと熱いメッセージをいただければと思います。ここまで聞いていただきありがとうございます。まあ、いろいろと、まあ、建築会社ですというところから始めさせていただいておりまして、で、まあ、古木の活用とかいろいろ手がけて、まあ、今、運営の施設とかってあるんですけれども、私はですね、まあ、そのサステナブルな社会ということで、持続可能な世界を築くというところで、とにかくですね、古民家はですね、解体するんじゃなくても活用したい、した方がいいというふうに思っています。なので、2つメッセージがありまして、空き家で古民家で何か持ってどうしようかなとか、実は実家そうなんだとかっていう、まあ、悩んでる方意外に多いと思うんですけども、まあ、今サンスジャーのやり方というのは、もうその古民家は私の方でもう借りさせていただきます。ちょっと買うんじゃなくて、まず借りさせていただいて、まあ、その中で、最適な事業者を見つけていくっていうことをやりますので、もう本当悩んでる人はまず一旦そのご相談いただいて、本当にその借りれませんってなったら、ちょっともうちょっとまた違うのもしかしたらいい、借りたいですっていうふうになりましたら、積極的に動いていきますと、活用する世界を作っていきますっていうのが一つと、逆にまた古民家はですね、事業者からするとやっぱお金がかかるとかね、やっぱりなんか不透明だって、なかなかそこに対してお店をやる出すっていうのはちょっとこうやっぱハードル高いと思うんですね。そうです例えばなんね。ですけれども、散水車っていうのは古民家の工事を安くするための特許とかも持ってるんですね。まあ出願中なんですけど、まあ、そういったのもありますんで、安くもできますし、まあ、事業者ですね、興味のある、まあ、古民家でなんかお店作りたいと、まあ、そういう人がいましたら、ぜひですね、ご一報いただければ、金額の面でもですね、家賃の面とかもですね、まあ、オアシスっていうのもまたありますし、調べていただきたいんですけれども、売上連動の家賃とか、
初期費用を抑えるとか、まあ、そういったいろんなサービス作っておりますので、うん、ぜひお問い合わせください。以上です。おそらく空き家がある、まあ、それはご親戚の方も含めてね、ご近所にもたくさんあると思うんですよね。これうまく活用して価値を高めていくというね、そのお手伝いしてくださるということで、ぜひ何かありましたらご連絡をいただければと思います。またあの山水社さんですね、来週の火曜日、10月18日の、夜10時58分から、テレビ東京ワールドビジネスサテライトのこの後ですね、のちょっとしたその企業紹介のところですね、緑をつなぐ人というところに出られます。ぜひこちらもご覧になっていただきたいと思います。10月18日火曜日、テレビ東京10時58分ですね、夜ですね、ご覧ください。そして次回のゲストなんですけれども、今回古木ということで来たんですが、またちょっとガラリと変わりまして、映画制作、映画ですね、映画を作ろうということで、また熱い社長が出てまいります。そして私すっかり忘れてましたが、クイズの正解を言うの忘れてましたクイズ、はい、こちらですね、愛情を持って大切に受け継がれた木は何というでしょうかということで、最後正解を社長お願いします。1番の古木です。ありがとうございます。ということで、今回ですね、熱い社長のホットなランチタイム、これで終了になります。また来週、また来月お会いしましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。